どうも、今週もね、観葉植物に水やりやっていきます。いつもと変わらずですね、淡々と水やりをやっているというところです。まあ、水やりにこう何も、まあ、あと愛情を込めるぐらいのことでね、他に何もないですけども。ほんで先週は肥料をやったんで、今週は肥料をやらずに、水だけですね、水やりだけをこうしていくという形になります。もう下から出てきましたね、水が出てきた。ちょっと緩めます。まあまあ、まあ寒くなってきて、今日なんかはね、比較的朝そこまで寒くない状態かなというところではありますけども、ちょっとこれ、ね、ちょっと強いんで緩めます。弱めますね。で、その厳しい寒さみたいな感じではまだないんで、葉っぱもまあそんなに枯れることなくっていうか、まあそんな1週間で変わらないですけどもね、そんなに変わらずというところですね。で水やりに関してはいつも通りずっとやっていくと。で、やっぱりその冬の方が乾燥するんで、その乾きやすいかなとは思います。で、一応今のペースでこう週1回ですね、こう水やり、こうたっぷりと水やりをこう毎週やっていく形ですけども、冬のその乾燥具合によっては、もしかしたら、1週間に2回ほどやった方がいいのかもしれないです。ちょっと分かんないです。様子見ていきます。まあまあそうですね、そういう感じになりますね。で、じゃあそろそろ、交換していきますね。この観葉植物もね、結構そのツヤもある状態のまんまこう育ってくれてるんでね、非常にいいかなというふうにこう思ってます。そうですね、観葉植物もうちょっと増やすっていうのも一つの方法かなと思ってます。ただ仕事場のね、こう施術室の観葉植物はもうこれ以上は増やせへんかなと思います。場所的なこともそうですし、ちょっと難しいかなと思いますね。まあできるんやったら、そのちょっとね、植木鉢の鉢をちょっと大きくするということぐらい、これもねよく言ってますけど、そういう感じかなと思います。ほんで、どっか違う場所、家の中の違う場所に観葉植物を、また育てておくっていうのもいいかなと。こう、まあ今とかにもね、常にこう観葉植物があるっていう状態でもいいのかなと思います。それはだから仕事の、観葉植物ではなくて、家での観賞用の観葉植物ですね。で、前ね、去年にちょっと思ってたんですけど、施術室のそのに、熱帯魚ですね、熱帯魚を飼ってですね、それをこう育てるのも面白いかなと思ったりしました。で、まあお客さん来ていただいて、まあ施術は普通にしてですね、普通に言うか、まあ一生懸命してですね、でこうまたこう終わった時にちょっとこう熱帯魚を見たりすると、ちょっとこう癒されるような感じがもしかしたらあるかなと思ったりしてね、考えてたんですけど、まあまあ熱帯魚揃えるのに、まあそこそこの金額がいるんで、ちょっと去年はまだなしやなと思ってて、で、今年もね、やっぱまだまだちょっとそちらにこう予算を使える状態ではないということですね。まあ思い切って買ってしまってもいいかもしれないんですけどね。ちょっと観葉植物と関係ない話してますね。じゃあちょっと変えていきます。そしてこれがクルシアロゼア。僕がこの中で唯一覚えてる、観葉植物の名前、クルシアロゼアですね。クルシアロゼアに水をやっているというところですね。まあそんなにこれ毎週毎週そんなに変わることがないし、そんなに変化がないんですけども、まあこれからだからちょっと乾燥してきて、冬にこう本格的になってきて、まあ葉っぱがちょっと枯れてきて少なくなってくると、その
まあいい意味ではないんですけども、まあ変化は出てくるかなというふうな感じはありますね。まあまあ、その、なんとかこう変化がない状態かなという形ではありますけど。アングル変えますね。ではアングル変えました、これ2回目のこう水やりになります。2回目の水やりをこうしています。で下の方からこう出てきている形ですね、たっぷりやってます、まあまあ、先ほども言ってましたけどまだまだ全然こう、枯れてる感じはないというところで、この辺もね結構だから小さかった葉っぱがこう大きくなってるんでこうどっちかというとまあ育ってるというかね、そういう感じがあるかなというふうに思いますね、まあいい感じじゃないです。いい感じというかまあこれからね少なくなっていく。だからこんだけあったものが冬になるとこれがもう葉っぱ2枚とかねそんな状態になると、下手したら1枚ぐらいになるということですね。でこっちがね、一回まだ冬越えてないんで、冬越えるときどういう状態になるんかなというところになります。こっちもね、こっちももう全くわかんない、100均で買った100均で300円で買った、観葉植物ですね、クルシアロゼアというね、これはあんまりちょっとだけ葉っぱが大きくなってるかもしれないです、以前よりはね。でもそんなに変わりがない状態かなというふうな感じでありますということで、今週の、観葉植物の水やり、は以上ということになります。ありがとうございます。